あなたはオーストラリアの歴史上最も残虐な殺人事件をご存知でしょうか。2000年2月、夫を殺した罪で当時45歳の女性キャサリン・ナイトが逮捕されました。彼女が殺人を犯したのはこれが初めてとのこと。また殺害したのは夫のみ。もちろん殺人罪は決して許されるものではないんですが、連続殺人鬼と比べればその罪はまだ軽いはず。にもかかわらずキャサリンには仮釈放なしの無期懲役という非常に重い刑が下ったんです。これはオーストラリア人女性では当時初となる判決。一体なぜそのような結果となったのでしょうか。実はこの人物、殺害した遺体に我々の想像を絶するとんでもない残虐行為を行っていたんです。オーストラリアの歴史上最も残虐な犯行を犯した女性キャサリン・ナイト。彼女は被害者に一体どんなことを行ったのか。そこには同じ人間とは到底信じられない恐怖の顔があったんです。全人類幸福になれ、ケンちゃんです。あなたのハートの殺人鬼、闇闇子です。本日ご紹介するのはですね、なんとね YouTube にね載せれるかなってちょっと悩んだ事件ではあるんですけど、結構ここコンプラ的にねなかなかやばい事件を紹介していきたいと思います。超残虐なね犯罪を犯したねキャサリン・ナイトなんですが、そもそも彼女は一体どんな人物なのか。まずは今回の事件に至るまでの彼女の壮絶すぎる半生を見ていきたいと思います。タガの外れた暴力性。2000年に非常に残虐な事件を起こすことになるキャサリン・ナイト。その暴力性は生まれながらに備わっているものだったんです。1955年に生まれたキャサリンは1974年に結婚。その際、夫のデビッド・ケレットはキャサリンの母親から非常に恐ろしい忠告を受けたんです。気をつけないと殺されるわよ。間違ったことをしたら一巻の終わり。彼女は何かが緩んでいるの。そう、どこかのネジが。実の母親にこのようなことを言わしめる娘キャサリンの暴力性とは一体どれほどのものなのか。夫のデビッドはすぐにこの言葉の意味を痛感することになります。二人が初めて結ばれた日、デビッドはなんと危うくこうされかけたんです。なんで、初めての日でしょ。一番盛り上がる時じゃないの。まあ盛り上がりすぎてやっちゃったのかなと思ったんですけど、ちょっと理由がね、結構衝撃的です。キャサリンがデビッドをこうしようとした理由、それはが3回で終わってから。いや、3回でちょっと多すぎるぐらいよ、ちょっと。まあ3回が多いのか少ないのかは僕には判断できないんですけどそうなの。この一件がねキャサリンというね女性のね本質を表しているんです。キャサリンは言うなれば愛に飢えとり独占欲が非常に強い人物。パートナーに依存し過度に嫉妬してしまうのは恋愛においてはよくある話です。嫉妬のあまり口論になったり、時には暴力を振るってしまったり、そんな人も少なくはないかもしれません。ですがキャサリンはそれが人間の度を超えているんです。ある日デビッドはダーツの大会に出場し、そこで決勝にまで残ったため帰りが遅くなりました。家に着いたデビッドは衝撃の光景に目を疑うことになるんです。なんと服と靴が全て燃えていたんです。意味わかんないよ。帰りが遅れたらこうなっちゃうのこれ。いわゆる現代風に言うとねメンヘラってことなんですよね。それをね極限まで高めたっていう最終形態なの。そうなんですよ。キャサリン、そんな苛烈な夫婦生活の中で1976年子供が生まれます。キャサリンの力の矛先はこの子供にも向かうんです。きっかけはデビッドが家出をしたこと。そのせいでキャサリンの精神状態は非常に不安定になっていたんです。ある日同じ町に住むテッドと呼ばれる男性は狩りをしている最中、信じられない光景を目にします。彼がいた場所は線路の近くだったんですが、線路の上に何かを見つけたんです。目を凝らしてみるとそこにあったのはベビーカー。そう、キャサリンが我が子を線路の上に放置したんです。いやもうこれ思いっきり殺人じゃないの。殺人じゃない。結局ね男性がねギリギリで気づいたんで、子供はね一命を取り留めたんですよね。もうねやめてほしいこういうの。こうして2人の関係は完全に崩壊したんです。そして数年後の1986年、キャサリンは新たな男性と出会います。その人物はデビッド・サンダース。またデビッド。なんか多分デビッドが大好きなんでしょうね。間もなく2人は同棲を始めるんですが、ここでもまたキャサリンの嫉妬からの力というパターンが炸裂するんです。キャサリンは自分と会っていない時のデビッドの行動を不安がっていました。知らないところで浮気しているのではと。そこで彼女は浮気したらどうなるか見せしめの行動をとるんです。彼女はなんと生後2ヶ月の子犬の喉をたんです。子犬に罪はないじゃないの。なんでこんなことするの。あれなんですよね、結局その浮気したらこうなるよって見せしめでやってるんですよ。浮気してるって確定してるわけじゃないんでしょこれ。浮気するやつ最低ですからね。もうそれ感じ取るだけでやっちゃったんですよ多分。最低だけど。
この後もキャサリンの暴力行為は続きます。ある日ちょっとしたすれ違いで2人は口論になりました。激怒したキャサリンはデビッドの顔をアイロンで殴り、腹をハサミで刺してしまうんです。そんなキャサリンの暴挙に耐えられるわけもなく、またもや2人の関係は終わりを迎えます。そして1990年、今度は職場の同僚ジョン・チグリワースと関係を持ち妊娠。今度はデビッドじゃないよね。デビッド縛りじゃないからジョンとの関係も長くは続かず、結局3年で別れることになるんです。破局の理由はジョンがキャサリンに愛想を尽かしたからというものなんですが、その経緯が最低なんです。なんとキャサリンが浮気していたんです。あんだけ嫉妬深いのに自分だけ浮気すんのこいつね。その浮気相手はジョン・プライスという同い年の男性。キャサリンがその生涯で最も愛した男性でもあるんです。プライスはバツイチで3人の子供を抱えるシングルファザーでした。実は彼はキャサリンがどういう人物であるかある程度を噂で聞いて知っていたんです。それでもプライスはキャサリンと付き合うことを選んだんです。これは一体どういうことなのでしょうか。なんか前から気になったんだけどさ、キャサリンなんかやけにモテない？そうっすよね、男がね、特会引っかいで。まあこれにはね、キャサリンのね、ちょっとしたね、二面性に原因があるんですよね。キャサリンの二面性。嫉妬癖と暴力性が凄まじいキャサリンなんですが、これはあくまで彼女の一面。その裏にはまた別の顔があったんです。高校の時の担任教師は彼女のことを模範的な生徒と評していました。でも怒っていない時限定っていう注意書きもあったそうなんです。怖っ。また男性と交際した際には非常に献身的で愛情深く、積極的に家事を行って相手を支えていたと言います。でも男も家事する時代、みんな気をつけろよ。プライスの前妻との子供にも非常に優しく、すぐに仲良くなり、子供たちからは好かれていたんです。完全に悪い人ってわけでもなかったのね、これね。結局、なんか相手に尽くしまくると、多分その見返りを求めるタイプだったってことですよね。だからその愛情が深くて子供にも好かれるぐらいね、料理とかもいろいろ多分家事とかもね、すごいやって、なのになんで早く帰ってこないのとか、多分そういうタイプの女性だったと思うんですよね。幸福に暮らしていたキャサリンとプライスなんですけど、この幸せはね、そう長くは続かなかったんです。幸せの崩壊。仲睦まじく暮らしていた2人なんですが、完全に亀裂の入る大喧嘩をしてしまうんです。その理由はプライスが結婚を拒み続けたこと。キャサリンは怒りで我を忘れ復讐行為に走るんです。実はプライスは職場から物を持ち帰って私物にする癖があったんです。いやもうクソやん。そこでキャサリンはそれらをカメラで撮影し、その映像をプライスの上司に見せたんです。その結果上司は大激怒。プライスは17年勤続した会社をクビになってしまったんです。以来2人は喧嘩ばかりするようになりました。そして2000年2月29日、プライスは地方裁判所に出向きます。そこで彼は接近禁止命令を獲得するんです。これは一体どういうことなのか。プライスは自分と子供たちを守るために法的にキャサリンが自分たちに近づけないようにしたんです。じゃあもう大丈夫じゃない、近づけなければ。ところがですね、プライスにはね、最後の大仕事が待っていたんです。同日プライスは新しい職場でこんな言葉を口にしていました。明日俺が会社に来なかったらキャサリンに殺されたと思ってくれ。この言葉を聞いた同僚たちはプライスに家に帰るなと忠告しました。ですがそうするわけにはいかない事情があったんです。なぜなら愛する子供たちがまだ家にいたから。彼らを迎えに行くためプライスは一時帰宅する必要があったんです。そして翌日警察に1本の電話が入ります。もうめっちゃ嫌な予感。電話をかけたのはプライスの家の隣人。その人は午前6時にプライスの車がまだ家にあるのを見て不審に思ったんです。なぜならその時間は普段ならすでにプライスが車で出勤している時間だったからなんです。そこで隣人は家に様子を見に行きました。そこで発見するんです。ドアに付着している血を。いやー、ついにって感じね、これね。でもここからがですね、なんとキャサリンがオーストラリア人女性で初めての仮釈放なしの無期懲役になった理由が明らかになっていくんです。一体彼女は何をしたというんでしょうか。事件の顛末。通報を受けて現場に駆けつけた警察は信じられない光景を目にします。家のドアに不思議なものが吊るされていたんです。それは人の形をしていました。ですが同時に人では絶対にありえないものだったんです。なぜならそれはひどく薄かったから。これは一体何だったのでしょうか。それは言うなればスーツ。なんとキャサリンはプライスのを全身丸ごと綺麗に剥ぎ取り、人の形の状態を保ったままドアに吊るしていたんです。また食卓には料理、キッチンには調理に使ったと思われる鍋がありました。彼女は煮込み料理を作っていたんです。これ自体は普通のことですよね。ですがこれこそがキャサリンに史上初の重い刑が下ることになる理由なんです。料理の具材はかぼちゃ、ズッキーニ、キャベツ、そして肉でした。この肉実はプライスの
だったんです。そう、キャサリンはプライスのを解体し、なんと鍋で煮込んで料理を作っていたんです。そしてそれを子供たちに食べさせようとしていました。警察が事件後すぐに現場に行ったため、実際に子供たちがこのひどく恐ろしい料理を口にすることは防げたんです。しかしその行動の残虐さは前代未聞。事件の裁判を担当したマクレラン判事は、文明社会では考えられないほど恐ろしいという言葉を残しているんです。肝心のキャサリンは家の中で昏睡状態で眠っており、すぐさま逮捕されました。裁判の際、キャサリンの弁護団は、彼女は事件中精神の病気に侵されていて正気ではなかったと主張したんです。しかしキャサリンの日常的な性は過去の恋人によって証言されます。さらに事件後、プライスの口座から1000ドルを引き落としていたことも判明し、キャサリンは正気であったと断定されるんです。つまり非常に恐ろしいことに、この一連の残虐行為をキャサリンははっきりと意識と正気を保った状態で行っていたんです。そしてむしろこれらの行為を楽しんでいた節すらあったんです。そこで判事長のオハーフは、プライスの人生最後の数分間は彼にとっては絶望的な恐怖の時間であったに違いないが、キャサリンにとっては全くの楽しみの時間であったと発言しました。彼女をオーストラリア人女性としては当時初となる仮釈放なしの無期懲役と判決したんです。キャサリンがね、プライスこんな綺麗に解剖できたの不思議じゃないですか、ね。まあ確かに人間切るってちょっと知識がないと難しそうよね。メトラの皆さんもね、アルゴメトリ動画見てると良くない知識がねいっぱい溜まっていくとは思うんですけど、ぜひねそういう道には外れないでいただいてね言われなくてもそんなことにはなんない、だと思うんですけど、ちなみになんですけど、キャサリンがねあんなにね人肉をこうバーって切るのが早かったのは、なんと昔ね彼女ね食肉工場で働いていて、ひたすら肉を切っていたんです。切れた肉をただひたすら見ていたそうなんです。